どうも続きです。さあ今回ですけども千葉県のソフトボールチームの4人の方が続きレッスンに来てくれました。今回は打撃レッスンの一部をご紹介、そして特別に助手として動画にも何回か出てもらっている須藤さんにも来ていただいております。そして実際にどのような変化があったのかビフォーアクターもご覧いただきます。では早速レッスン前のバッティングからご覧ください。何かっていうと構えてステップして打ちに行きます。ガーン体が開きます。はい、もうこれをまず直していただかないとやっぱりミート率下がってしまいますし、もうみんなが打てるポイントがもうここしかない。ここに来た時は打てるんですけど、アウトコースとかに来た時はもうファーストフライになっちゃったり、まあ、こねてサードフライショートフライサードゴールですね。まあ、そういう感じのバッティングになっちゃってるんで、まず下半身の使い方からやって、その後上半身の使い方やりたいと思います。はい、はい、じゃあもうこっち来てください。まず下半身がこのままこうやって回転すると思ってると思うんですけど、打つ時にそうじゃなくてこうじゃなくてこうってこうあったらこう動くと思ってると思うんですね。骨盤があったらこういう風に打つじゃなくて、甲骨盤があったらイメージはこういう感じです。甲骨盤があったらこう回るんじゃなくてこういうイメージなんですね。でその時に私が動画とかでよく言ってる、まず右の股関節に乗るっていうのはこういうイメージです。でこういうイメージだから多分それがいまいちよく分かんないと思うんで、まず骨盤を、まあ、これも動画でよく言ってるんですけど前傾にします。でそう、じゃあまず普通にピンって立ってください。この状態で腰をちょっとこうします。そうで今みたいにちょっと上半身ついてったじゃないですか、はい、この状態ちょっと膝軽く曲げてください。そう、これでキープしておいてくださいね。この状態でこうするでちょっと軽く膝力抜くって感じ。そうでもうちょっとこれ倒す、一緒に。あんまりこれがこうなっちゃうと腰痛めるんで、こうやってやったらこれも一緒にこう来る感じ。一緒についてきちゃったら腰痛くないんで、わかります、はい、この状態ちょっとキープしておいてくださいね。この状態にして、そしたらこの状態右ですよね皆さん。右に足は動かさずに上半身だけこうねじれます。した時にここにグッてきません？この股関節の付け根みたいなところに。もっと来ない人は思ってるよりねじってください。この右の股関節にこうグッと来ませんから。来ます。来なかったら来ないって言ってください。あんまりねすごいよ。ケツに来る。前ですね。前だね。あ、前に来ます。ここに来る。もう今来た。あ、今来ました。じゃあその感じ。右の腰に来てここには来ない。多分できてます。できてます。うん、できてると思います。そんなに突っ込んでなってないです。あ、全然なってないです。この状態でちょっと足上げてもらっていいですか？グラグラせずに多分立てると思うんですよね。これが乗ってる状態です。このグってわかります？多分普通にこうやったらこのなんか安定してる感じがなくてこうフラフラじゃなくてグってもう一回やってもらっていいですか？でちょっと足上げると、まあちょっといつまででも立てられそうな。これが乗ってる状態です。なのでまず
構えてテイクバックした時にこの状態に持ってくる。まずこれがめちゃくちゃ大事です。じゃあまず最初の構え1、構えの段階からやりますね。肩幅ぐらいに足開いてください。もう普通にで、さっきみたいにちょっと前傾します。まずこれで、まあ、構える時は構える、この状態。これが、うん、そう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 、これがみんな最初の時点で立ちすぎなんです。確かに。この状態で、この状態でもうちに行く時にこうなればいいんですけど、今みたいな形に上手い人でこうやって立ってるなって見えても、うちに行く時には絶対こうなってる。だけど無駄な動きなくした方がいいと思うんで、最初からやった方がいいと思います、はい、最初からちょっとこうしとく。そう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 、だからこれ本当に構えの時はこっち乗らなくていいですよ。普通に 5-5 でやりたかったら 6-4 ぐらい後ろにちょっと乗せとく。最初の構えね、最初ですよ。どれぐらい乗せてます？6ぐらい。あ、6ですか。もう一回 5-5 にしてもらっていいですか？そう、多分それぐらいから次勢いつけてステップした時に乗った方が良くない？多分それ以上乗せてたら、乗せてた時にまたこうなる。なんか肩幅ぐらいからちょっと広め、まあ肩幅からちょっとぐらいの状態で、まず絶対これ忘れない。そうそうそう、でその時に絶対この膝がつま先よりこう出ない。みんな今できてますけど、だんだんこれ忘れていくとこうなるんですよ。確か続きにさ、なんかこう言ってたなって勘違いしてこうなってくるんで、こっちね、膝の位置はなるべく変えずに、ちょっと前に来て、つま先の上に上げて、こうやって絶対これがこうならないね。こっちにこう出て、こっちに来る、こっちに、お尻を後ろにするから、ね、ここを使う。バッティングは絶対に膝じゃなくてこっちだから、すごい初めてやるからすごいこうしてる気分だと思うんですけど、全然そんなことで、一回やってもらっていいですか。この普通でしょ。めちゃくちゃ綺麗です。綺麗。でも自分では多分今までよりすごいこうしてる気分でしょ。でしょ。でも全然お尻出してないですよね。これがこうなったらすごいお尻出る感じです。この背中がこうしの字というか、こうじゃなくて一緒にこう倒してくれば、もう全然それでいいです。打てそうです。そうそうそう、まずその構え、まずそれぐらいで構えて、その次に構えたらタイミング取りますよね。ピッチャーがこう腕引きましたで、今日はちょっと統一したいんですけど、腕引きましたってなったら、さっきのこの右足に乗るっていう形作ってほしいんです。来たらってことですよね。ボールが、ボールが来たらってことですね。なるほど、なるほど。まずその認識も間違ってます。はい、ボールが来たら、来たボールに合わせるんじゃなくて、人に合わせるんですよ。ピッチャーに遅いんですよ、みんな。そんな早いと、そんな早いと、それでもです。これは遅いですし、タイミング取れてないし、ボールの見極めもできません。この打ち方やったらうちらも打てません。この打ち方では打てないよね。無理っす。たまたま打ててる。あ、そうですよね。あの本当にたまたまそのタイミングがたまたまあったってる時だけ、はい、確率が悪すぎます。後ろに上げた時に、そうです、そうです、上げて足が、足もこう出して、はい、踏み出して、あとはもう振るだけみたいな。そうです、そうです。準備。だけど止まってるわけじゃないんですよね。止まったら動けないです。トップでこうなってるけど止まってるわけじゃない。止まってるわけじゃない。こうやって、うん、で止まってるわけじゃないです。体の中のイメージは動いてます。こうイメージやると、こんな大げさじゃないですけど、イメージはっていうようなことをやってます。だけどすごくちっちゃいです。こうやってるけど止まってるけど、なんだろう、もう振りに行くぞっていう、なんかこういう動きはあります。はい、もう本当にちょっとでも揺れてる感じはあるかも、まあ、そこまで、でもそこまで意識しなくても、まずタイミング取れてないんで、認識的にはそう構えて、まあ、どこでもいいんですよ。これ分かりやすく今引いた時って言ってるんですけど、ここでもいいし、別に前に来たこのここで、それは好きなようにやってもらっていいんですけど、来てからではないってことです。ピッチャーのどっか、ここに来たら私はステップしようとか、ここに来たらステップしようとか、どこでもいいんですけど、その人に合わせるってことです。ピッチャーの動きのどっかで、それが例えば引く時だったらちょっと早すぎると、私的には、だったらもうちょっとここに来た時にしようかなとかすればいい。だけど絶対に離してからではないです。なるほど。
話してからでは絶対チェンジアップとかもう対応できないです。あ、対応できない。もっと待ってる時間がないとこう、ま、間がないと。でも待っててこうやってパチって止まってるわけじゃないですけど、多分やっていけば分かると思います。ステップした時にはここにグッと乗ってるさっきのやつを思い出してほしいです。こっから乗ってる。あ、乗ってます、乗ってます。このまま、そう、そのままじゃあステップ、そのままステップ、そう、残しとく、そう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 。でこのまま今ここ力入ってますよね。入ってます。このまま、このままですよ、はい、これをこうやってしまうとせっかく溜めた力がゼロになっちゃうんで、このままこういく、このまま今度こっちに乗せる、このままこの苦しいやつこのままこっちに今度乗せる、こっちに今度入れ替える感じ。ちょっと乗せると逃げちゃうの。こっからこういう感じです。そうです、そうです、そうです、うん、こっからこう、そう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 。違う、こっからそうそうそう、こう、そうです、あ、もっとこう、あ、はい、こっからそうそうそう、しっかりこっちはしっかり、こう、そうそうそう、これ前、前に行っちゃう、うん、この軸もこうならない、今こうなっちゃうんで、はいはい、こっからこう、これ、これ前曲がったら逃げじゃあ次、今の感じがもう簡単な下半身の使い方です。 OK ですか。そしたら次上半身いきますね。上半身の使い方、上半身、はいはいはい、上半身の使い方なんですけど、皆さん今のでなんとなくこういう動きなんだって、これって、まあ、多分今までのこういうのとは違いますよね。わ、うん、かりました。なんとなくこれで打つんですからね、これで打つんですってなった時に、でも絶対それでは今までの癖がすぐ出てこうやりたがるんで、自分が体開いてるって分かってますかね。分かんないですよね。言われてるけど分かんないですよね。どこで開いてるかっていうと、構えてステップ してじゃあ内に行きますっていう時に、この下半身と上半身が、下半身と上半身が一緒にこう来るのが開いてるっていうことなんですね。これ開いてます。だから普通に打てるんですよ、別にティーバッティングでこうやれば。これ別に変に軌道が綺麗なんで綺麗に見えますよね、普通にいいバッターって。でもこれは開いてます。だこういう素振りしてたらうちらはここは打たれるやろうなと思います。だこっち打てないだろうなと思ってアウトコースの出し入れしたらもう終わりですね。そうね、はい、もうこういう方打てないんで、 こうなってるんでここ届かない、まあ、ワンチャン奇跡でこっちでライトライナー行くかなっていうぐらいなんで、高さ注意するぐらいですね。そうですね、これは打てないです。これはこれは何でかっていうと、こことここが一緒に動いてるから。そうじゃなくて、上手い人は下半身は動き出してるけどまだ上半身残ってるんですね。で胸まだこっち向いてるじゃないですか、この状態って。でもみんなはもうこの状態で胸前向いちゃってるんですね、今打ち方が。これをまずやんないとダメです。ダメだということで、これをですね、めちゃくちゃ分かりやすいね、商品を紹介しますね。はい、見えました、皆さん。もうゆっくりゆっくりゆっくり、もっとゆっくり、そっから、はい、ここ、これで開いてるってことです。こうじゃないです。もう一人ずつやってみましょう。みんながやるとこっからこういう感じです。あ、こっからこう流れてこうやって、そうじゃなくてステップして止まって、こっからこう回ってない、腰これここまで、うん、あ、ここみんなはこっからこうやって回しすぎる、はいはい、もうこっからこう決めて、このまま、ここが一番スイングとしては速い。みんなのスイングはここが一番速い。このままこっからこのままって感じですね、まあ、今日のポイント、下半身の使い方と上半身の動きですね、やりましたんで、ぜひこれを参考にして全国大会頑張ってください。頑張ってください。本当にありがとうございました。ありがとうございました。
はい、ビフォーでは振り出しの時点で胸が前に向いてしまってバットも体の前まで出てきてしまっていますが、アフターではまだ胸の開きが抑えられています。バットの振り出しの位置が下がっているので本来はもう少し上に来るとなおグッドですが、体の使い方が変化してきています。次にミートの形もビフォーは体が開いた状態で捉えていますが、アフターはボールの軌道にバットが入ってきています。結果的にここでビフォーは手首をこねてしまっていますが、アフターではボールを捉えた後にまっすぐ腕を伸ばしていく使い方ができてきています。こちらの方がボールは確実に飛びます。はい、この方もビフォーではミートポイントがかなり前で捉えていたのが、アフターではホームベース付近で捉えられるようになっています。こういうスイングに変えていかないと全部のコースに対応するのはかなり難しいので、ぜひ皆さんもインコースばっかり振ってないか確認してみてください。はい、この方もビフォーではかなり早い段階から軸足と腰が前に向いてしまっていましたが、アフターではまだまだ横向きで力が貯められています。ミートポイントもビフォーではかなり前に向いた状態でしたが、アフターではホームベース付近になっていますね。この形にしていくのがすごく大事です。この方もビフォーは完全に前を向いたスイングをしていたのが、アフターでは頑張って開かないようにスイングしようとしているので自然と顔もついてきてますね。ここでボールを捉えられるようになるとかなり飛距離もミート率もアップしていきます。はい、というわけでいかがだったでしょうか。こんな感じで楽しくレッスンしていますので、チームの仲間で来てもよし、個人で来てもよし、新しい感覚を体験してみたいという方は公式 LINE からご連絡ください。よろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。